クワカラ川は中華人民共和国の山西省北部と河北省、西北部を流れる河川の一つで海岸水系に属する北京市西部から天津市を流れる永定川の主な支流である。クワカラ川という名は毎年クワの実が熟する時期になると川が枯れることから来ているとされる。また永定川は随大にはクワカラ川と呼ばれていた。クワカラ川は当の詩人、 加藤の土蔵犬や近代の小説家、丁例の1948年の代表作、太陽を、小材草館川上などの舞台になっている。源流は、山西省北部を流れる元語川及び海側で、一日終始で合流して、桑原川と呼ばれるようになる。大同市を経て、河北省北部のカルガン口シフトコロライ県に入り、主関東で、洋ーと合流して英定川となる。 英帝川は、環潮ダムを経て、北京西部へと流れ、最終的には海河を経て、渤海に注ぐ。長さは506キロメートル、流域面積は23,900平方キロメートル。主な支流には、坪流が、丘河、金河などがある。また本流には殺電ダムが建設されている。河北や中国では、水不足や、 河川の枯渇が重要な問題になっているが、大道などを流れる桑から川も1997年以後、ほとんど枯れ川となってしまった状態である。主な原因には、以下のようなものが考えられる。上流の植生が破壊され砂漠化が進み、土壌流出も起こり、保水力が落ちて、桑から川の流量が保持できない状態となった。上流にダムができたため、ダムから下流に、 水が流れなくなった。地下水の汲み上げすぎにより、桑から川の地下水からの補給がなくなった。ありがとうございます。